はい、撮ってますよ。撮ってますよ。真夏の海岸で遊び戯れる若い男女の映像。夏の間、海は訪れる人々に日常からの解放感を与える最たるものであると言っても過言ではないだろう。しかし、そんな爽やかな映像の中に予想だにしなかった不可解なものが映ってしまったという。投稿者の調べによると、この海岸では太平洋戦争の時、近くの町で多くの人々が空襲で亡くなっているのだという。そしてその人数があまりにも多すぎたため、埋葬する場所が不足し、多くの遺体を海岸に埋めたことがあったらしいというのだが、波がすごいですね。これ落ちてる。燃えました。めっちゃ美味しいですよ。食べれない。いっか。あれ、ゆきさんやんないんですか？ああ、私はまだいいわ。じゃあやりましょうよ、一緒に。やろうよ。大丈夫、やっといて、やっといて。じゃあ、ゆきさんの分まで。ナイス。ほら、今日ほら、ゆきさん取ってください。もう、行けよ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 。任せました。もう、風向きがあっちですよね、なんか。風がちょっとあれだね。れいちゃん、おはようございます。疲れたかな。もうダメだ。いっぱい遊んだもんね。疲れちゃった。じゃあその顔をアップで撮っておこうかな。いい。はい。みきちゃん撮ってあげて。はい、お邪魔しました。じゃあ足元から。もう足元めっちゃ汚いんですよ。砂まみれ、砂まみれ。キャー。いやまあまあ、本当もう眠くなってきちゃいました。もう眠いね、確かに。お分かりいただけただろうか。投稿者の友人の女性が横になっているデッキチェアの下から焼け焦げてしまった黒い手のようなものが伸びているのが確かに見える。じゃあその顔をアップで撮っておこうかな。いい。はい、みきちゃん撮ってあげて。はい、お邪魔しました。じゃあ足元から。もう足元めっちゃ汚いんですよ。砂まみれ、砂まみれ。キャー。イエーイ。まあまあ、本当もう眠くなってきちゃいました。もう眠いね、確かに。今から数十年以上前に埋葬された戦没者たち。空襲によって焼け死んだ彼らの苦しみは、未だに癒されることはないのであろうか。